皆さんこんにちは。Welcome to Onayami Radio Episode 5. This radio series is entirely in Japanese, but you can download transcripts with and without free Ghana and English translation by joining Patreon membership. Find the link in the caption and let's get started. 久しぶりのお悩みラジオになってしまいましたが、今回は皆さんからのお悩みに返すのではなく、私から皆さんにお悩みがあります。なので、ぜひ、お悩みの回答やアドバイスをコメント欄に残してください。では、私のお悩みは、どこに住むかということです。今住んでいるのは、スペインの小さな都市。小さなと言っても人口3、40万人くらいなので、そんなに田舎というわけではないですけれども、東京出身の私にとっては小さな都市に住んでいて、自分で選んだ都市なのでとても気に入っているんですけれども、あまり将来性は感じません。ビーチが近くにあって、どこでも歩いて行けるし、物価や地価も安めなのですごく居心地もいいし住みやすい、どんどん人気が増している都市ではあるんですけれども、私にとってはちょっと刺激が足りないかなと思うので、ここに定住するためにいるというよりかは、人生のちょっとした休憩としてここにしばらく住んでいる予定です。あと 1,2 年くらいはここに住み続けたいんですけれども、この後は他の都市とか国に住みたいと思っているんですけれども、今からもどうしようかなと最近考えているところです。そもそもどこかに定住するというアイディア自体は結構私にとっては怖いので、定住するというよりかはまたそこで5年くらい過ごして、その後は他の都市とか国にまた移るかもしれないですけれども、もしスペインだったら今の町ほど小さくはないけれども、マドリードほど都会じゃないところって言ったらそんなに数はないので多分迷わないんですけれども、最近浮かんだ疑問は、そもそもスペインに住んでいたいかです。私がそもそもスペインを選んだ理由は、やっぱり気候がすごくいい、暖かくて雨もそんなに降らないっていうのと、あとスペイン人の人柄、すごくみんなおおらかで元気な人が多いですよね。それから生活リズムとかスタイル、いつも働いてお金稼いでっていう感じではなくて、ワークライフバランスがすごくうまく取れているっていうところがすごく気に入っています。スペインに住みたいって決めたのは実は20歳の頃ですね。20歳で、ドイツに留学していた時にスペイン人の友達とかがたくさんいて、でスペインにも初めて旅行に行って、もう行った瞬間、ここが私のホームタウンだって言ったくらい、本当に雰囲気が合う気がしたんですね。でその後東京に帰って大学が終わったらすぐに迷わずスペインに来たんですね。ちなみに今住んでいる都市を選んだ理由は、本当に誰も何も知らなかったんですけれども、その時のオンラインのスペイン語の先生がここ出身だったので、マドリードとかバルセロナとか大きな都市とここしか知らなかったので、その時は大きな都市に結構疲れていたので、この小さめの都市を選んだっていう感じです。で最近になって、もしかしてスペイン合ってないっていう風に思い始めた理由は、当時はその20歳とかここに来た22歳の時って、もうかなり私は遊ぶの大好き、パーティーしたい、どんどん新しい人と会いたい、超社交的な生活をしたいっていう感じの性格だったんですね。というかそうだと信じ込んでいたんですね。でも年を少しずつとって、そんなに人好きじゃないし、そんなに遊びも好きじゃない、それよりも家にいてゆっくりしたり、新しい人にどんどん会うっていうよりかは、仲がいい友達を大切にしたいし、あとは仕事もそんなに嫌じゃない、結構私は自分の仕事を楽しめるタイプなので、スペイン人の外交的なところとかすごく
知らない人同士でもすぐに喋り始めるところとか大好きですけれども、私はそこまで外交的じゃないからちょっと引け目を感じたり、少し居心地悪い思いをすることもあるっていうことに最近気づいたんですね。友達のおすすめによると、私はスペインの北部、北の方なら合うんじゃないって言われています。もう一つその理由は、周りはみんなこのビーチがすごいいい、この海があって泳げてっていうのがすごくいいって言ってるんですけれども、実は私はそこまでビーチ好きじゃないと気づきました。泳ぐのは好きじゃないし、あと砂とかでベトベトになるのも嫌だし、暑いのもそんなに好きじゃない。それよりもハイキングとか山が超大好き。水は水でも川の方が綺麗だからいいっていう風に思ってるんですね。育ったのは東京ですけれども、おばあちゃん家が山の中にあったので、夏まるまるそこで過ごすとかいうことがあったので、日本にいた時は1年に1回海に行くくらいだったので、やっぱり山の方が合っているのかなと思って、でスペインの北の方には緑がいっぱいある山がたくさんあるので、それが1候補です。でもしスペインじゃないなら、他の国の一番大きい都市か2番目にしようかなと思っています。この都市に来た時に東京みたいな大きな都市はもう本当に嫌だって思ってて、そういう都市に戻ることはもうないと思ってたんですけれども、最近になって大きな都市に住んでいることで感じる安心感がすごくあるっていうことに気づいたんですね。やっぱ大きな都市って何でもありますよね。これがしたいと思ったら絶対それができるところが1箇所どころか10箇所ある。こういう人に会いたいと思ったらそういう人がいくらでもいる。何をしようにも絶対そこにあるっていう安心感がやっぱり私は好きと気づきました。でも大都市ってやっぱりストレスになるので、私の予定は一旦大都市に住んで、疲れた頃にまた小さめのところに戻るっていう、楽しい人生なのか嫌なことから逃げ続ける人生なのかよく分かりませんが、今の候補はロンドンかアムステルダム。アートとか音楽が大好きなので、カルチャー系の刺激がたくさんあって、インターナショナルな人もたくさんいるところがいいなと思っています。ドイツは住んでみたけど続けて住みたいとは思わなくて、フランスとかパリはなんか私っぽさを感じない気がします。あとはカナダとかオーストラリアとかヨーロッパ以外の候補もありますけれども、ちょっと今のベースから遠すぎる感じがします。というわけでこれらが私の住むところ候補なんですけれども、そうは言いつつも私はフリーランサーなので、どこの国に行っても収入が変わらないので、やっぱりもし大きな都市に行くならそこの生活に合う収入に変えないといけない、自分で。なので、そんなに簡単に行くことでもないし、あとはやっぱりスペインで居住権取ったり友達作ったりなれるのにすごく時間がかかったから、そういう苦労をもう一回するにはやっぱり勇気がいりますよね。最近SAYASジャパニーズスクールでいろんな新しい講師の方とお会いしていて、皆さんブラジル、ニュージーランド、カナダ、キプロスとかものすごくインターナショナルな先生方なんですけれども、結構その中の多くの方が一度日本でフルタイムで働いてたけどそれをやめて海外に行く決断をしたとか、年齢的に私よりも年上だけど全然新しい場所に行っているとか、そういうのを見てものすごく勇気づけられているので、そのだんだん大人な生活をする、ちゃんと安定した生活を作るっていうのと、新しい場所に行く勇気を保つのバランスをしっかり取っていきたいなと思っています。でもね、結局は多分ないものねだりになりますよね。大きい都市行ったら小さい都市の落ち着き感が懐かしい。で小さい都市にいたらつまらないってなりそうなので、ちゃんとどこにいてもそこで満足するっていうのももう一つ大切なことですね。皆さんはどこに住んでいてどこに住みたい、もしくはおすすめの場所はありますか？ぜひコメント欄で私に教えてください。
お悩みがあったら何でもいいので info@sayajapanese.com まで送ってください。待っています。今日も最後まで聞いてくれてありがとうございました。また次のエピソードでお会いしましょう。If you want to learn Japanese more interactively, you can find the best teacher for you at SAYAS Japanese School, a quality-first online Japanese school founded by me. Visit sayajapanese.com for more information. Thanks for your support and happy learning!